屋です。今日はですね、栃木市にあるコマドリローさんに行ってまいりました。場所なんですけれども、栃木駅や新栃木駅から車で約4分、県道2号線沿いつくし調剤薬局さん斉藤小児科さん側に曲がり、少し走ったところにあります。栃木市を中心としたご当地ラーメン、ゆうがおラーメンがいただける中華料理屋さんです。店内はこのようになっていて、カウンター席、テーブル席があります。メニューなんですけれども、とても豊富で、平日ランチでニラレバ定食や唐揚げ定食があり、ランチメニューでからしニラそばや関東麺、あんかけ焼きそば、かんぴょうの粉末が入った麺のゆうがおラーメンなどがあり、男性でも注文できる人気のレディースランチやエビチリ定食などのセットメニュー、海鮮おこげランチもとても人気だそうです。その他にもいろいろなランチメニューがあります。ディナーメニューはコース料理やいろいろな中華料理があります。デザートも充実しています。私は人気のからしニラそばのミニチャーハンセット、杏仁豆腐付き1280円、温泉卵とチャーシュー2枚が付くスペシャルプラス240円、そしてガーリックチップを入れました。はい、すいません。さあ、やってきました。からしニラそばスペシャル、ガーリックチップ入りとミニチャーハン、スタミナがつきそうな予感。いただきます。からしニラそばスペシャルの具材ですが、ニラ、肉味噌、メンマ、ごま、ネギ、温玉、チャーシュー2枚、ガーリックチップが入っています。スープですが、程よい酸っぱさとしょっぱさ、ニラの風味が口の中に広がり、喉を突き抜ける辛さ。ニラだけに自他和幸と田中雅人の睨み合いのようなスープです。麺は中太麺、もちもちしてスープが絡み、うみゃーです。ガーリックチップやネギなどと絡めて食べてみましたが、うまさと辛さがアップします。ニラが藤田和幸のビーストボムなら、ガーリックチップは田中雅人のスライディング D といった感じです。大きな肉厚のチャーシューですが、とても柔らかで肉の旨味全開です。そして温玉のまろやかさが辛さを和らげてくれます。チャーハンの具材ですが、卵、ネギ、サイコロ状のチャーシューとハムでしょうか、そしてナルトが入っています。シトパラで旨味がすごいです。チャーシューの食感とうまさがたまりません。木戸治のプロレスのようにシンプルでうみゃーです。止まらなくなるチャーハンです。今回はニンニクマンにニラという強力な武器を手に入れたわね。そういえばコマドリローさんの駐車場なんですけれども、お店の隣に専用駐車場があり、お店の近くに第二駐車場があります。スタミナといったらブラックビスケッツね。どうも皆さんこんばんは、ビビアンオハローです。ミニチャーハンですがボリュームがありました。ニンニクマンになってスタミナ補給完了です。すっきり杏仁を食べて完食です。ごちそうさまでした。はい、といったわけでコマドリローさん、絶品のチャーハンにパンチのあるからしニラそば、大変満足しました。他にも栃木県内の飲食店の動画を上げてますので、そちらもご視聴チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ではバイバーイ。